がいい最初の言葉。さあ、やっていきましょう。オープニング。ニャンってジェラトーニーニャンニャンってやってあげようか。ニャンニャンってやってくれるの？ニャンニャンって言ってあげる。通った顔なしで。顔なしで？それからジェラトーニーを溶かしてあげる。さあ、やっていきましょう。ですね、今日は2008年製のシャープのお掃除機能付きエアコンの分解してきました。ちょっとこれ古い型なんで、ちょっとね、時間かかっちゃったんですけど、あんまり見ないで。で、前カバーがすごい硬いです。なので、爪割らないように気をつけてもらえたらなと思います。ではちょっと見てみてください。どうぞ。